アイドリープライド。さあ、行きましょう。マネージャーのテーピング、上手だったな。ありがとう。すっごく動きやすくなったし、治りも早かった気がするよ。だからメイもね、みんなに何かあった時のためにテーピングの練習したの。スズニャンに練習台になってもらって。でもね、二人でテープぐるぐるしてたら楽しくなっちゃって、結局二人とも絡まって動けなくなっちゃったんだ。サクちゃんに怒られたよ。